レフェリーはグアダルペ・ガルシアさんです。さあ試合開始。右ついて動きます、動きます。課題はこの右、そしてジャリー、ワンツーは硬い硬い、このガードをこじ開けようとしています。ちょっと動いた、詰めていきます。ムンロー、おー左ガードの上、ボディを右を出します。とにかく手を出します。よく手が出ます。このポイントですよ。かぶせてきました西岡、バックステップかわしてきます。相手の出方待つんでなしに自分の方からですね仕掛けて構成取りましたよね。手を出してきましたムンロー、はい、おー左打ってきます。左はですね、左のクロスを思い切り打ち込んでいきます。もう一回打ちました。あのパワー、体力に自信あるんだなという感じで覆いかぶさってきますよね。まあ、そうだよ。やってたことの。西岡君、いろいろな目線を送ってフェイントして打ってますからね。正面から。今、距離を置きました。これは相打ちになりました。ああ、ちょっと少し見せます。左フックが武器になり、右のクロス。オーバーハンドライトが武器になるでしょう、はい、第3ラウンドに入っています。早くガードに戻ることですね。ストレート、ボディはうまく高いですからね。そうですね、踏み込んできました。こう前がかりに頭が先に突っ込んでくるような感じでちょっと気持ちが焦ってるのかもしれません。素早く目の前から姿を消します西岡です。浜さん、内容じゃないですか。まあ、内容そうですね、連打できないんですね。これまでの防衛戦も出てましたけども、そして距離をぐいぐいと思い切って詰めてきます。多少距離上がる。両国国技館 WBC 世界スーパーバン正解なんでしょうね、まあ、動きとしましてはね。これですね、やっぱり勝負、ここで取られたんではそのまま勝てて出てきて、はい、それを止めるということなんですね、はい、これで、はい、これなんでバシッという音がしました。ですです、連打しましたね、はい。まあ、その、その予想通りですね、言われています。レンドール・ムンロー、その出るために今ボディブロック一発、今度逆、相当ムンロー我慢してますよね。そしてこの上注意して、その気持ち忘れずにこの注意して、注意して、世界タイトルマッチに臨んできました。さあ第5ラウンドです。今正式なジャッジが入って元に来ました。そうですね、私が説明した通りですね、はい、脅威のところありますよ。ナイス、左右から攻撃を続けます西岡。おーっと、だけ打たれると出てこれないんですけどね、おっと相打ち、我慢しますね、ビンマン手を出しながら、おーっと引いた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 、ビンマン止まりました。さあ西岡ラッシュ、西岡が狙っています。引いてます、引いてます、ビンマンを追い込みました。軽くでもいいですよ。あ、そうですか、軽く打っておいて、ドドドドドですよこれ。ボディ終わった、相打ちか、いや、ムンローのパンチか。さすが最強の挑戦者ですね、しんどいですね。打っていきます、西岡敏明、5度目の防衛戦、さすが最強挑戦者、OK だと言ってるだけありますね、いいパンチがありました、ボディ、丹念にボディを突きます、そして今度は、あの硬いが、正面、腹っ端が叩きました。さあ、ここでボディから開きでした。聞いてるよ。現在の地位ではその、ビンマンの仕事はしなくてもいいんだということなんですが、西岡ちょっと下がりながらサーフリング、うわっとっとスリッピング。さあ第7ラウンドです。そうですね、体力はもう間違いなくありますね。大きく円を描くようにして、ボディ決めています。ボディブロ飛び込んできました。今度は溝落ち、西岡聞いた聞いた聞いた溝落ち聞いた溝落ち聞いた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 。さあセカロ左右、あるいは溝落ち、またやっと抜いております。これ消耗戦、ただね、左にクロス、続いてのラウン、ちょっとトランクスの位置をチェックされました。第8ラウンドに入りましたですね、見事なボディーブロー、これは間違いなくヒットしていますし、また入りました。ポイントがどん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 積み重なった、右のリードでね、そのボディを上打ったり下打ったりって、ちょっとちょっと生まれています。ムンローのベルトラインにぐさぐさと左右のパンチがめり込みます、ね、横に動かないと、はい、おう下がるとですかね、ムンロー、だからあと簡単になりました。ところ城下の右のジャブは相変わらず出ています。このスティングだったらその相手が切ってない方から減点なんですけど、はい、今追加アナウンスがありました。今ここの表情を見てると西岡君は少し回復してる感じですよね、はい、でムンロがちょっと加工気味な感じですよね。あとポイントが挑戦者であります、西岡にこれだけのパンチ力と、それでナイスバッターですかね、やっぱり
これからね相手はねポイントで巻き出ました。動き回ります。西岡思う通りの、左ストレート、はい、浜田さん結果思う通りであって KO してきたのもこの日のためだったかなと思いますね。西岡選手はなるほど。さあ打たれてもまだ来るかという状態あるんですよね、はい、左打ち下ろしました、はい、オーバーハンドライフト今度ボディ、ね、アッパー気味のパンチを放ちました。おそらく一番このリードブローを使っている試合なんではないでしょうか。そうですよ、ねまあ、これをだってチェックした。さあ、ギターが下がってきました。フィニッシュのチャンス到来。ボディ打ちました。なお来ますよね。この選手は明らかにムンローは止まりました。止まったんですが、そう立ってましたね。11ラウンド目です。あと2ラウンド。浜さんもおっしゃったように、はい、倒そうとかいう気持ちがムクムクと湧き上がってくるとムンローまで週刊誌あるんですよ、そこにねこのムンローのことをね、もう一回いきます。もう一回いけばいいんですから、はいはい、あ交代します。ムンロー舐めて実感しますよ、もう一回いけ、もうまだこれ、リング上でここまでこぎつきましたよ。素晴らしい。最後グローブを合わせました。あと3分間です。まだ目は死んでいません、うん、打たないで、あーとっとっとっと我慢してる相手をどこまで打てるかね。さらにラッシュします。根性のラッシュ。いやますから、ある程度ね打たないと止められないんですよ。そういうことなんでしょう。これでも返してくるから、あーとっと危ない香川さん、労働者階級に抜群の日を取る。そうですね、その素晴らしいスプリットです。西岡がぐらついているムンローでありますが、左ちょっと突っ込みすぎました。西岡が試合終了です。なんという肉体を持っているんでありましょうか。いや本当に同じ気持ち、同じ思いで、頑張れという気持ちは一緒だったんではないかと思います。